皆様こんにちは。今日は東京音楽コンクール第16回目になりますけれども、それの第1次予選が2日間にわたって、行われまして、本日それを終了することができました。やはり、年々といいましょうか、回を追うごとに、レベルがものすごく高くなりまして、そこから、一時通過者を絞るのが非常に大変なことでありました。今年は特に大変かなと思いましたけれども、残念ながら、非常に才能があってレベルも高いんですけれども、一次予選を通ることができなかった方々が、圧倒的に多いわけなんですけれども、そういう方も、次回に希望を持ってですね、今後も声楽を続けていっていただきたいんですけれども、今度また通られた方は、それなりに、幸運をつかんだこともあるし、もちろん持って生まれた才能とか努力も非常に、積まれたものがあるように感じられる第一次予選でした。ということはやはり8月20日に第二次予選が行われるその期待感もますます高まってきたのではないかなと実感いたします。どうぞ皆様、第二次予選もそして、8月27日には本選がございますので、それも合わせましてですね、楽しみに、お待ちいただいて、ぜひ、東京文化会館の方に、足を運んでいただければありがたいと存じます。ということでよろしくお願いいたします。お疲れ様でした。